節約の味方。もやしを買った人、袋のまま冷蔵庫に放り込んでませんか？それ3日でドロドロになって酸っぱい汁が出ます。もやしを絶対に腐らせず2週間シャキシャキのまま保つ最強の裏技。使うのはタッパーとお水だけ。やり方は買ってきたもやしをタッパーに移し替えて、もやしが完全にかぶるまでお水をなみなみと注ぐだけ。あとは蓋をして冷蔵庫に入れるのが正解です。水っぽくならないのって思いますよね。実はもやしが傷む最大の原因は空気に触れること。水に沈めて酸素をシャットアウトするだけで成長が止まって鮮度を完璧にキープできるんです。しかも水分を吸って買った時よりプリプリになります。見に1回お水を入れ替えるのがコツ。絶対無駄にならないから今すぐタッパーに入れてみて。知得情報局でした。